Kugisaki Nobara. Yorokobe danshi. Ko itten yo. Domo. Ima o shigoto chuu desu ka? Ie, chigai masu kedo.実は今モデルさんを探してまして今急いでるんで話だけでもちょっとあんた私は私はなんだこら逃げんなよはっきり言えよ俺たち今からあれに話しかけんのゲそれでは行き先を発表します六本木地方民を持って遊びやがってゲッ私は上からワンフロアずつ調べるからあんたは下からさっさと終わらせてザギンでしすよちょっと待てよもうちょい真面目に行こうぜ呪いって危ねえんだよ、うん、最近までパンピーだったやつに言われたくないわよさっさと行けゲッおいそこの呪い真ん中のマネキンだよそれで隠れてるつもり来ないならこのまま払うわよ逃げるぞ逃がすか虎杖その腕よこせえおわら人形陰湿幽霊地方カシさん、俺もしこたま聞かれたけどさ、お前なんで呪術高専来たんだよ。なんでって、田舎が嫌で東京に住みたかったから。お金のこと気にせず上京するにはこうするしかなかったの。そんな理由で命かけられんの？イタドリ、私はパーを出すぞ。じゃんけんポン。寿司か銀座のいつものところでいっかザギンフー俺回転寿司がいいうんくっ虎杖お前ホントくっ伏黒も何か言えよゲッ釘崎よく聞け立派寿司はな寿司が新幹線に乗ってくるんだなっゲッえドアがなくなってるなんで私たち今ここから入ってきたわよねどうしようそれどうしよう大丈夫だこいつが出入り口の匂いを覚えてるあらまあグッボーイジャッキーをあげたけどジャッキーを持ってきて緊張感ゲどうしましたイジチさんって電話でお辞儀するよねこう電話するときって電話するぞって気持ちを作るので没入してしまうというかわかる私も脱毛してるとき埋没毛をして首痛めたこと何回もあるもんもちろん毛穴も痛めた現場といえば皆さん肩で電話を挟んでながら通話できますかゲッ似てるって思ったけど全然だわマキさんの方が100倍美人寝不足か毛穴開いてんぞゲッあんたたち交流会はこんなもんじゃ済まないわよ何買った感出してんだ制服置いてけこらやめとけバカあパンダ先輩私の学ラン知らないうん見てないなそっかどこ行っちゃったのかなヘッドたかなおかかゴミどもが絵面やばなんでみんな手ぶらなの あお前こそなんだその荷物は何ってこれから京都でしょ京都って姉妹校交流会京都の姉妹校と交流会だ東京で嘘でしょなってんじゃねえよバカ俺らは去年出てねえよ許さんぞ、コツユータ会ったことねえけどよ
逆恨みだな。シャケ。そっか。で、先輩はなんで喋れんの？新種のパンダとか？人の術式をペラペラと。いいんだよ、トゲノはそういう次元じゃねえから。そっか、私だって殺す気でやるし、特にあいつ、マイとかいうマキさんの出がらし。はあ？はあじゃねえよ、ペッパー君でももうちょいまともなレスポンスするわよ。ああ、そういやそっちのメンバーにもいたわね、ペッパー君。スクラップにして不法投棄しようかしら。怖い。てめえがめんどくせえのは分かったよ。私は釘崎野薔薇なんだよ。ゲッ。お疲れ様です。何よ、分かってるじゃない。オーラってやつは隠してもにじみ出るもんだからな。卒業ぶりですね、伏黒さん。お、辛いようでしたら今すぐ殺して差し上げましょうか。ん、まだこっちは見せてなかったわね。かんざし、すぐに兄貴に送ってやるわ。サシスセソフトクリームゴーゾーラップで一個は